はい、じゃあ MC が、僕刑事やりたいと思います。よろしくお願いします。はい、念願の、オールナイトニッポン乗っ取り企画始まりました。はい、早いですね。僕らも紹介してもらっていいですか。はい、じゃあコメンテーターのネスミスさん。コメンテーターです、ね、違うの。まあまあ、なの、まあ、あ、ネスミスです。じゃあ、はい、じゃあもう一人。はい、コメンテーターケンチです、お願いします。じゃあガヤちょっと叫んで。ショキシです。皆さん聞こえてますか、てつやです。はい、じゃあ始めていきましょう。はい、行きましょう。さてさて、この時間のトークのテーマは、シンクアバウトイット、最近よく考えていることということで、リスナーの皆さんからメールが届いています。おー、いやー、本当ありがとうございます。ラジオネームほまほまさん、歯医者で治療してもらうときに、目を閉じていた方がいいのか開けていた方がいいのか考えています。ほう、あー、これちょっとでも目開けてると若干気まずいですよね。あ、でも最近の歯医者さんってこう顔にタオルかけない、こう、あ、布かける。俺が行くとこそうだな。あ、俺もそうだ。俺でもそれやられるとちょっといやらしい区分になっちゃうね。なんでいやらしい区分、ね、気分ね。ジャンルってことだ。いやらしいジャンルってことだ。いやらしい普通ちょなんかね、そんな雰囲気。うん、いやらしい気分になっちゃうよね。なんで想像しちゃうんすか。想像しちゃう。ガヤ結構聞きますね。ガヤ結構喋りますね。あ、もう俺の中じゃ女性だったり。あ、なるほど、ね、女性の。歯医者さん男の人だよ。本当？俺行っても男の先生だな。俺行ってるとこ女の先生ですね。あ、そう、うん。え、そこの先生はタオルかけない？あ、かけます、かけます。かけるよね。うん、あ、もうそれちょっと想像するかもしれない。あ、想像するかもね。あ、でも俺、さんだった看護婦さんにやってもらってるな、いろいろ。それバキュームじゃない？横から。それ前段階の方でね。だってキュイーはだってお医者さんですよ、それは。そうだな、ね、そうだそうだ。なるほどね。目でも、はい、もしもタオルがなかったとして目開けるか否かってことね。でもタオルなくても俺目閉じるな。俺目閉じるな。痛いから怖くて目閉じちゃうわ。でこうキュイーンってなるやつがこう入ってくるのをこうちょっと見るのにちょっと怖い。俺結構寝る。ああ、でも寝るときあるな。あ、ガヤもうちょい大きい声でもらっていいですか。声張ってもらっていいですか。全国放送ですね、はい、全国放送。もっと張ってもらわないとね。なになに。俺は寝ますね。あ、そうですか、ありがとうございます。ありがとうございます、はい、ありがとうございます。中吉さんでした、ありがとうございました。はいはい、ガヤ哲也さん、はい、僕目開けてます。はい、先生、ありがとうございます。次行きましょう。